列車のスピードアップにつながる新型コンテナです。鉄道の車両を製造する総合車両製作所は貨物列車用の新型コンテナ31フィート三方開きコンテナを開発したと発表しました。コンテナの3方向の壁面が手動で簡単にご覧のように開くことができることから、荷物の出し入れの時間を大幅に短縮できるこのコンテナ、導入されれば停車時間が短縮され貨物列車がスピードアップされる可能性があります。はい、ということですが、こちらのコンテナいかがでしょうか。ね、形としてね、本当に、はい、面白いというか、全部壁を取っ払って開きますみたいな感じがあって、ね、すごいですね。やっぱ貨物って荷物の出し入れが一番時間かかるから、まあ、その作業がね、これだけ開けば、まあ、パッとできるだろうし、はい、あと大きいね、今までだったら扉を通してこうゆっくり奥の方に詰めていかなきゃいけなかったのが、これだけ開けば好きにポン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 詰めることできるんで、うん、まあ、今後その積み下ろし作業とか貨物 JR 貨物さんの、ね、やる駅でやるような作業とかが、まあ、大幅に負担軽くなるんだろうなって思ったのが一つと、うんうん、あとはね、面白かったのがあれドア、ドアの部分をね、手で開くようにして、ああいう感じで折りたたむ感じの扉で開くようにしたっていうのはね、やっぱりあまり扉って1枚扉でバーンってこう開くと、はい、場所取っちゃったりするから、その辺を考えたりとか、あとは意外と面白いなと思ったのは、全部ね、丈夫にこうちゃんと扉の開け閉めとか、うん、ロックをした時は丈夫なんだけど、手動で開くみたいなことね。今までだったら電動でガチって閉じると、その力でガチって蓋閉じたままできるから安全みたいなのあったけど、はい、電動だと開く時にビーってこうゆっくり開く感じになるから、はい、そこをやっぱ手動にすることでやりやすくしてみたいな感じの、なるほど、多分、まあ、僕は別に現場に関わってるわけじゃないからよくわかんないですけど、その辺のね、貨物の荷物の積み下ろしとかね、実情とかをいろいろ踏まえた上で、こう手動を選択したりとか、こういう風にいっぱい開くようにしたりとかね、いろいろやったと思うんですけど、今後これとか増えてくるとね、この車両増えて、まあ試運転とかいろいろ強度の問題とかも試すだろうけど、こういうタイプ改良したのが増えていくと、まあ貨物列車としてもね、まあ身近なところで言うと、例えば鉄道輸送を使った自分たちの普通の普段にも宅配便なんかを鉄道経由で使ってる場合、場合はスピードアップにつながる可能性もあるんで、 ね、ちょっと面白そうな取り組みといえば、うん、車両にはコンテナにはなりそうですね。はい、ありがとうございます。